ションハクション何言ってんだろう。今日はちょっとね、くしゃみの話をしたいんですよ。カニスケの雑談進化論。はい、皆さんこんばんは。カニスケでございます。本日6月15日、ただいまの時刻20時30分でございます。いかがお過ごしでしょうか。いやー、冒頭の通りなんですけども、くしゃみの話なんですよ。以前からね、気になってたことがありまして、でその気になってたことを今日職場で話題に出させてもらった時に、同じようなことをね考えてる人がいたんでね、その時の話が結構面白かったんですけど、自分的にはね、いや皆さんどうなのかなと思ってね、ちょっとこのくしゃみに関する話で皆さんにぜひちょっとご教示アドバイス、いただきたいなと。アドバイスじゃなくてもいいです。感想でもいいので、ぜひ聞かせてください。というのはですね、私男性です。はい、男性でくしゃみをするときは割とね、ベクシャーンって結構出るんですよ、声が。なんだろう、必要以上に大きい声を出して気持ちよくすがすがしくっていう感じではなくて、どうしてもボリュームがね一定数あるんですよねうまく言えないけど、今くしゃみ出ないからね。でそのくしゃみをした時にもうちょっとそのくしゃみのボリュームどうにかなんないのって言われたことがあるんですよ。女性から言われたことがあって、それ以前ね。でその時に、いやそう言われてもなと。でくしゃみしてる瞬間の自分っていうのはあまりその音が大きいことに気づけてないんですね。これなんでか分かんないんですけど、くしゃみしてる自分の音が分かんないと。でその時に確かになと、女性はみんなね可愛くてちっちゃいくしゃみする方多いじゃないですかでね、そんなことを思ってたんですよね。かねてからね。でそんな時にですよ、職場でね、隣に座ってるメンバーのね女性なんですけど今日に始まったことじゃないんですけど、ウェックショイつってくしゃみするんですよ、いつも。ウェックショイつってくしゃみするんですけど、だから今日いつもそこに対して私何もコメント言わないんですけど、くしゃみらしいくしゃみですねってコメントを添えさせていただいたんですよね。そしたらね、その方が、いや女性らしい可愛い何それ、何にも体の中から出てないんじゃないのっていうぐらいのくしゃみをする人いるじゃないですかって言い出してね、私もそれずっと思ってたんですよ。くしゃみするときにさ、パキュンみたいな、パキュンパキュンみたいな、そういうくしゃみする人いません？でその同僚が言ってたのは、そのメンバーが言ってたのは、チュンチュンつってくしゃみする人がいるって言ってるんですけど、一度は聞いたことあると思うんですよね、そういうちっちゃい音のくしゃみってね。皆さんどうですかね。ひょっとしたらこれ聞いてる女性リスナーの方は、私割とちっちゃいわとかね、可愛らしい、くしゃみするって言われたことあるわっていう方いらっしゃるかと思うんですけど、これは自分で訓練してできたものなのか、はたまた私のようにね、自分でコントロールできない、持って生まれたくしゃみのものなのか。いや、これをちょっと聞いてみたいんですよ。どうですか、そこのあなた。そして男性諸君、くしゃみするときどうされてますか？ボリュームね。もうとんでもねえサウンドを出してくるおじさんもいますよね。あれはさすがに私もビクンってなるし、いやちょっとやめてよ公共の場でって思うときありますけども、でも仲間内でそんなに男性同士でくしゃみうるさいなって思ったことあんまないんでね。男性女性のそのサウンドの差っていうのはきっとあるんだと思うんですけど、いやあれはプキュンみたいなのはどういうね理屈なのかと。私自身もくしゃみするときに、音が大きいって言われたからやっぱ気にするじゃないですか。マナー的にこれはもうちょっとちっちゃくしなきゃいけないのかなと思って耐えたんですよ。一回ヘクションっていうのを口をもう閉じてねみたいな感じでくしゃみしたら、もう喉がめちゃくちゃ痛くて
今日の話の表現でいくと、もう喉がなんか、喉の中で爆弾が爆発したみたいな。ボーンみたいな。スパーンみたいなね。爆発したみたいな。口の中に爆弾加えて爆発させたみたいな。なんかそういう感じに。耳から煙出てんじゃねえかなってそんな感じなんですけど、でもやっぱりそのメンバーも同じようなこと言ってて、耐えようとするとなんかどっか体内でどっかが爆発してる感じがするっていう風に言っててね、いや同じ感覚なんだなと思ってね話聞いてたんですけど、いやだからくしゃみをね我慢してしまうことによって結局ダメージを負うわけじゃないですか、喉とかね。だからこれは逆に健康に悪いんじゃないかなと思ってるんですよね。でおまけにですよ、おまけにその専門的なね、医学の勉強された方にね話を聞いたところによると、鼓膜へのダメージもあるからくしゃみはあまり我慢しない方がいいっていう風にね言ってたんですよね。鼓膜かと。でも喉もそうだし、その耳とか喉はつながってるんですよね。鼻とかね。だから確かにそこはダメージあるんだなってもね、一理あるなと。だからね、出すのが正解っていう話なんでしょうけどね。しかもなんでくしゃみ出るかって言ったら、体の中に入ってきた何か悪いものを出すためですよね、もともとはね。だからキュンって我慢することによってもう体内に取り込んだ状態になっちゃってるわけですよね。巡回してるわけですよね。体内にあるなんか細菌を外に出そうと思って一生懸命体はね反応してるのに、パキュンってやることによって体内にその菌がまた巡回するっていうサイクルに行くっていうのはね、これはやっぱり生物として良くないんじゃないかなとすっげえ正当化してるけど今自分のことね。でもマナー的にはね、やっぱりその飛沫の問題とかいろいろありますから、マスクっていうのはねエチケットが大事っていうふうにね思います。だから結局はそのマスクをして口をね、手じゃなくてハンケチですよ。ハンケチーフで口を押さえてクシャンとやるのがね正しいんだと思うんですよね。そこまでね不意にくしゃみするときにできないかもしれないんですけど、この女性たちがやるパキュンとかチュンみたいなね、ああいうピストルにサイレンサーつけた時の音みたいなねくしゃみね、しかも連続でする人いるじゃないですか。プキュンプキュンプキュンっていう、あれすっげえなと思って。だからもうあれは技術よね。才能なのかな。いや本当にこれ冗談抜きで教えてください。ここまで聞いてくださって、特に女性陣、男性陣でもいいですよ。男性陣もそのパキュンチュンを聞いたことある方はこれに対するぜひコメントや意見私に教えてください。そして女性陣でそのサイレンサー付きのくしゃみができる方はなんか意識してること、もともとできてたとかね、天然のものなんです、才能なんです、そういうね熱いコメントレターお待ちしてますんで、ぜひよろしくお願いします。聞かせてくしゃみの話。につけのざつだしかろ告知のコーナー。久々に告知をしてまいろうかなと思っております。はい、直近の予定を告知してまいりたいんですけども、コラボライブの予定が入っておりまして、2本ほど、明日明後日で、続けて予定させていただいておりますので、そこの告知を中心に皆様にお話をしてまいりたいと思います。まず、明日でございます6月の16日の火曜日21時半からカニスケの雑談進化論当枠の方で清水さんと、声劇のライブの予定が入っております。声劇だけではなく清水さんとやるときはいつもチャレンジングな、企画を1個用意してやるんですね。例えばもともとやらせていただいたウィル・スミスゲームをやったりとかね、あとはその即興モノマネのお題を出して、みんなが知ってるモノマネのお題を出して、それを全力でやりきるっていうね企画があったりとか、今回は日常に潜む声っていう企画を用意しておりまして、例えばこうやって
表立って告知をしてる時とか配信してる時、あと劇してる時っていうのは別に声を作ってるわけじゃないけど、聞かれることをこうなんか想定してる感じになってるじゃないですか。ひょっとしたら普段と本当に同じパターンもあるかもしれないんですけども、でもシチュエーションによって声の使い方とか話し方って変わりますよね。それを皆様にちょっとリアルな感じでお届けしようかなというふうに思ってます。一回ねエチュードでやったんですよ。仕事で電話がかかってきた時の応対の仕方とかっていうのを清水さんと一回エチュードでねコント的にやらせていただいたことがあって、これ結構面白かったんですよね。なんか普段とまた違う一面、普通のこと話してるだけなんですけど、それがなんかまた逆に新鮮だったんで、今回はその日常に潜む声として、お互いが3つぐらいね、清水さん渡してそのシチュエーションのお題を持ってきて、それを即興劇でやって、リアルな、カニスケと清水をお届けしていこうという企画でございます。攻撃と合わせてぜひお楽しみください。そして攻撃の方は今回やらせていただく演目は、作者様が唐品ジパコ様でございまして、多くの方がやってらっしゃいます正しき心中という台本をお借りして上演させていただく予定でございます。30分ぐらいの長いお芝居なんですけれども、設定がユニークなものになっておりますので、小説家の、方同士のお話なんですが、片っぽの小説家の方はすでに亡くなってお化けになっちゃってるっていう、そんなストーリーで話が進行していくものなので、ぜひユニークな物語の展開をお楽しみいただければなと思っております。カニスケの雑談進化論。そしてもう一本、あさっての予定になります。6月の17日水曜日、時間は22時00分から、これはお相手の枠にお邪魔してやらせていただきます。My Favorite Author こと、そしてマイベストフレンドのマショコサさんの枠にお邪魔しまして、マショコサさんの最新作の台本であります月明かりに歌うという素敵な台本をやらせていただく予定でございます。この月明かりに歌うという台本は、元舞台脚本家とストリートミュージシャンのお話ということで、非常にドラマティックな、そして日常にも潜むような心情描写のあるお話になってまして、私も非常にね大好きな、もう読ませていただいてもうすぐにやりたいなと思った台本でございます。そんな月明かりにね歌うという台本なんですけれども、実はタイアップ曲という形でストリートミュージシャンの方が歌う楽曲を中心とした、劇中歌、そしてエンディング曲みたいな位置づけのものを僭越ながら私の方が作らせていただいておりますので、今回マショコサさんとやらせていただきます月明かりに歌うは、特別バージョンという感じで、台本置き場等々に置いてある台本にプラスアルファした演出のある特別バージョンになってますんで、ぜひよろしければリアルタイムでお聴きいただければなと思います。例えばストリートミュージシャンらしく、劇の中にね、実際にお歌を歌っているシーンを挿入したりとか、ラストシーンにエンディング曲をズバーンとお流ししたりとか、そしてエンディング中も後日談となるような特別な台本が隠されていたりとか、全部言っちゃったぜひね、皆さんリアルタイムでお聞きいただければなと思っております。ただ夜遅い時間でございますから、タイミングが合わない方はマショコサさんの枠にアーカイブを残してくださると思いますので、ぜひ後日でもよろしいんでっておかしいですね。後日でも嬉しいのでよろしいんでってやばいな。後日でも嬉しいんで、ぜひお聞きくださったら感激でございます。明日、明後日と、2本コラボライブを予定しておりますので、ぜひぜひどうぞよろしくお願いいたします。カニスケの雑談進化論。くしゃみの話からね告知までさせていただきましたけども、いやくしゃみはね本当に謎が多いですね。謎が多いパキュンキュン系のサイレンサー付きくしゃみはね、本当どういう理屈になってんだろう。だって息が出てくるから
そもそもあれなんかね、息が出てくる量が少ないのかね、それともどっかからなんか抜いてるのかね、プシューみたいな。絵で描くとさ、耳から煙がなんかスチームがプシューって出るみたいな、目からとか鼻からとかよくわかんないけど、ぜひこのパキュンキュン使い、そこまで熟練してなくても割とサイレンサーつけれますよっていう方はね、本当にこれ本当に知りたいんです。だから、コメントやレターお待ちしております。あの人のくしゃみはサイレンサー付きだったよっていうご紹介も、私にねしていただけたら、その方に聞きに行くっていうのもね、ありだと思いますね。逆にね、なんかそのくしゃみにまつわる、エピソードトークなんかあれば、皆様の枠でお話しされてるのがもしね、してくださるようであれば、ぜひ喜んで聞きに行きますんで、話してみたよね、語ってみたよね、くしゃみについて熱く語りました、そんな方がいらっしゃったら、ぜひカニスケに教えてください。ということで、本日6月15日月曜日の配信はこの辺でお開きでございます。お耳をお貸しくださいましてありがとうございました。それではまたね、バイバイ。 Stay tuned. Listen to my voice. Listen to my music. Listen to my soul. FM タラバ625